今日はですね、中津川の河川敷にデイキャンプ行きます。こんな装備です。まあ余計なものもいっぱい持ってきてるんで荷物が多いですけど。いてシンクになってきましたね。朝焼けがだいぶ涼しいです。セットがあったんで、ここで食材買います。サンマと種、リンゴとキノコ、食材買いまして、結構ずっしり重くなりましたね。じゃあそのまま T 字路をクランクして高田橋かな。ちょっと休憩すっかまあね、バーベキューしてますね、今ね、デイキャンプ。コスモス咲いてるよ。ここほら、そこの下なんだよ。この下。いいとこだね。一応ね、この辺で、いいよね。ああ、いいじゃん、なんとか、すごい。夏場なんていいね、水浴びに。そこでね、テント発表しております。なんとかも。はあ、いいね。ああ、気持ちいい。なんかいろんなもの持ってきたけど使わないものばっかりだな。ちょっと徳良屋さんでもらってきたコッパと、あとレジャースティック。燃えるかな、これでやってみましょう。
炭を作ってね、薪を作って焼肉するんで。マット火入れんの？だしをね、ましたよ。なんか使えるな、これ炭。最後ね。やっていい？いいよ。あ、もう肉そろそろ焼けんじゃない？あ、一瞬で焼けちゃう。なんか一瞬のうちに焼けそうだね。ね、直火だから。焦げないように自分のくるくる回した方がいいよ。そういうことじ味付けしてあんのかね。うん、うまい。もうこれだけでうまい。ゃない。素材の味だ。うん。体がいいんじゃない？水出てきて。おい。うわ、いい感じだね。ステーキみたいなね。うん。食べちゃおうか。よし。塩コショウしてないからね。うまっ。だだうわすーごん。い。いや、俺そっちでいいや、筋の私こ方で。っちでいい。筋の方で。ねんねんこっち食べなよ。焚き火は、サンマとか焼くので生かすね。うわ、ちぎれた。うわ、もういいじゃん。結構炭火の、そっち炭火でいいかな。あーいいか。あーでもちょっと弱いか。うわ、美味しそうだ。あちゃちゃちゃ。こっちか。はい、じゃあご飯をこれに入れてください。お願いします。サンマ。塩？手でやっちゃおうか。もう手で出てんじゃん。手で持ってんじゃん。いいよ、大丈夫。ウェッティであれすりゃ。なんで？なんでよ。ビニールの上から持ってると思ってたのに直接いや、俺もさ、気が付いてねえんだろうなと思って。マジで？一生懸命ビニールでやってっからさ。いや、いいね。ちょっとここをまたうん、しよそうだよ。う。やだ？いいよ、全然。いいとこだな、これ。ちょっとね、車の音とかうるさいですけど。向こうも車が、これ対岸なんでね、行けないんですけど、広いスペースがありますね。遠赤外線。弱火なのか。はい、いくよ。香り付けくらいだね。あ、うまっ。ご飯、うわ。初サンマだね。うまい。
ネギと鰹節と柚子胡椒、醤油です。それ全部チコちゃん食べちゃうの？いいですね。え？最後耳入れる。いただきます。ちょっと分けてみましょう。もうミミそれゆっくり好きなの食べていいよ。これ結構あ、うまい。じゃあだけど。はちゃちゃち、はちゃちち。柚子胡椒ちょっと。水もきれいさっぱり。よし。似合うじゃん。あー、美味しかったですね。美味しかった。気持ちよかった。何？ね、なんだろうね。キャンプ場でも作るのかな。これ違うよ、こっちじゃない。あ、いけるいける。うん。あ、いいね。ここいいね。はい。あ。だね。ね。あ、なんかマスクある。あ、滝があるじゃん。滝。小滝。いい道でしょ。なかなかつづらだね。今日は片道17キロですね。で35キロです。最高だね。撮るかな。見てください。見てください。
ヘリコプターが止まったところ。いいよ、もっと撮ってあげる。かわいい。かわいい。